凍りついた心には太陽を、そして僕が君にとってそのポジションを。そんなだいぶ傲慢な思い込みをこじらせてたんだよ。ごめんね。笑ってやって。やけどしそうなほどのポジティブの冷たさと残酷さに気づいたんだよ。きっと君に渡したいものはもっとひんやり熱いもの。綺麗事じゃないけど綺麗で揺るぎないもの。上辺よりも胸の奥の奥を温めるもの。理想だけはあるけど心のどこ探してもまるで見つからないんだよ。伝えたい伝わらないその不条理が今きつく縛りつけんだよ。臆病な僕のこの一挙手一投足を。言葉はまるで雪の結晶。君にプレゼントしたくても夢中になればなるほどに形は崩れ落ちて溶けていって消えてしまうけど、でも僕が選ぶ言葉がそこに託された思いが君の胸を震わすのを諦められない。愛してるよりも愛が届くまで。もう少しだけ待ってて。薄着でただそばに立ってても不必要に汗をかいてしまう僕なんかも、どうしたって生ぬるくて君を痛めつけてしまうのだろう。手のひらが熱いほど心は冷たいんでしょう。冗談でもそんな残酷なこと言わないでよ。別に言えばいいけど全人生をかけてもちゃんと覆さしてよ。救いたい救われたいこのイコールが今優しく剥がしていくんだよ。固い理論武装プライドの過剰暴走。正しさよりも優しさが欲しい。そしてそれを受け取れるのはイルミネーションみたいな太くて多数じゃなくてただ一人君であってほしい。かけた言葉で割れた日々を直そうとして、足しすぎた熱量で惹かれてしまったカーテン。そんな失敗作を重ねて重ねて重ねて見つけたいんだ。いつか最高の一言一句を。言葉はまるで雪の結晶を君にプレゼントしたとして、時間が経ってしまえば大抵記憶からこぼれ落ちて溶けていって消えてしまう。でも絶えず僕らのストーリーに添えられた字幕のように、思い返した時、不意に目をやる時に君の胸を震わすもの。探し続けたい、愛してるよりも愛が届くまで。もう少しだけ待ってて。言葉など何も欲しくないほど悲しみに手つく夜でも、勝手に君のソファであれこれと考えてる。雪が溶けても残る。